シャンズビートというライブバーをやっておりまして、そこで知り合った方々、今日はこういった席にお招きいただいて本当にありがとうございます。私加山飯野さんとソダンが大好きで、まあくしくも茅ヶ崎の2人なんですけどね、そんなんでちょっと若大将シリーズでやらせていただこうと思いますんで、よろしくお願いします。
今のは若大将シリーズのエレキの若大将ってね、そういうからなんですけど、当時エレキは不良の始まりなんて言われてた時代で、加山雄三さんがやりだしたら急に慶応ボーイのね、エレキのボンボン起こったんですけど、不良じゃなくなっちゃったんですよ。そんな企画があって、今世界中でねエレキが盛んになっている。次はですね、レッドブーツさんウクレレのガッカーちゃんがね、いい音色を奏でていただいたので、この曲をリクエストしました。お嫁においで。素敵なバンドのバックで歌えるなんて幸せなんで、幸せだな。責任いらないんだ。Oh
破れても燃える夢をもと海に抱かれて男ならばたとえ一人でも星を読みながら波の上を行こう海よ俺も海よ好きだその愛
店長の後輩、素晴らしい後輩にもちろん拍手。はい、ここまででしばらく休憩10分休憩で5時半からいたしますので、その間いっぱい楽しんでください。お願いします。